ウェイ、え、サブウェイあんの？ペコアラな、生ハム&マスカルポーネ好きペコなんだけど、サブウェイ、え、サブウェイ、え、生ハム&マスカルポーネどこで売ってんの？イートフレッシュ、あ、サブウェイここにあるって、あ、あ、来たー、タタラタタタラタタタラタタタタタ、地下鉄、ほう、こういうことよ、あー、こういうこと、よし、こういうことべこな、タタラタタララン、大佐ここずっと走ってるわ、ピーピーピーつくはず、意味マジで分かってないのこれ、サブウェイはサブウェイでしょ、生ハム&マスカルポーネがうまいところ、まさかサブウェイでさ地下鉄に行けると思わなかったってこと、サブウェイは地下鉄、え、サブウェイって英語で地下鉄って意味ってことなの、なんでサブウェイなの、サブの道ってこと？じゃあ海外ではさ、You know subway って言ったらさ、Oh, subway is train っていうこと？Oh, subway is サンドイッチじゃないの？え、海外にサブウェイねえのかな？ねえ、ペコなの、サブウェイって。Hey guys, do you know subway? サンドイッチ。サンドイッチサブウェイねえの、え、海外でもあるよ、電車で上がれて、サブウェイはサンドイッチなんだよな、やみやみサブウェイ、生ハム&マスカルポーネ It's best best very very nice サンドイッチえー、地下鉄なんだ、勉強になったペコだわ、サブウェイすぐペコーラあれだったからなあそこのハンバーガーと思ってた食い意地張ってるわけじゃないペコだけど、食い意地張ってるわけじゃないけど普通に地下鉄と思わなかったペコだわ、常識？常識じゃないよ海外は多い、え、そうなの、海外に来みんなに教えてやって、マジ無知なやつに、サブウェイはサンドイッチだよって教えてやんな、マジで分かってないな、まずさ地下鉄とか言ってるやつさ、サブウェイのこと知らねえんじゃねえの、サンドイッチのサブウェイあのうまいところ知らないからさ、地下鉄って固定概念になってんじゃないの、あんたたちはさ、これ一回こっちも戻しとこっと、ここが知ってますならよし、あーたー、タタラタタタタタタ、また後でね、バイバイ、お疲れ様、アンニョン、チューヨー。